知れています。あの市民が今警察に大ブーイング、最高、超気持ちいい。なんでかっていうと、このトラックに Q のポスター貼ってたんだけど、あの警察が 4,5 人で剥がしちゃったのね、子供みたい。そしてその後に警察に剥がされちゃったって、あの赤い字で書いたんだけど、その上からなんと警察がこれが気に食わなかったみたいで、ほらこれ警察がタジタジちっちゃくなっちゃってる。しかもヘッポコの警察しかいなくて、超若い人しかいないね。まあ、この人が一番偉いんですかもしれないけど、ヘッポコまあ5人ぐらいしかいないし、うちらまあ100人200人ぐらいいるのかな、まあ、人数的にうちらのが、私ちょっと今最前線にいるわ。このこれ高速やぞ、やばいやばい、逮捕される。私も実況したいから応援してかんプロブレームジップバージすげえ前線に行ってしまった。わあプレス来たぞ、いい感じ。このいたずら焼きに対して反応するの自由自由とみんな言ってる。楽しいね、これからはミーの時代だぞ、お金の時代じゃねえぞ。もう平和自由ってみんな叫んでる。ていうかね、私たち普通のね生活欲しいだけなの。あ、お開きで、これからあのラリー始まります。この女の人、あのトラの服着てる人すごい頑張ってたわ。ちょっとヒステリーだったけどすごい頑張ってた。逮捕されなくてよかったわ。っていうか私たちここにいる人たちに誰も間違えてることしないからね。こんなさケロケンとかさ、マスクなんかもう普通のマスクダメで、FFP2 つばいマスクになっちゃったのね。それじゃないとダメって。私絶対つけないけどね、関係ないよ、やりたくないこと私しない。だって筋通らないことなんでしなきゃいけないの。ということで、これからまあ、護衛というかポリさんに挟まれて皆さんラリー始まります。あ、ザワランドから来てるドイツ の, あのフリーのジャーナリスト、いい感じ。なんとこのリケンピックの場所から始まるっていうのがもうすごいウケんだけど。ということで、車これからどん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 増えていくと思うので、あの私ちょっと車持ってないから追えないけど、あの先回りしてあの車通るとこ行ってみようかと思います。ありがとうございます。